全女子に次ぐ誰でもえげつない髪質になれるドライヤー見つけちゃいました。いや、私10種類ぐらいはドライヤー使ってきたんだけど、もうこれはドライヤーじゃない。普通ドライヤーって熱で髪を乾かすじゃん。そうするとお肉をさ、火にかけると硬くなるように、そんな感じで髪も硬くなっちゃうのね。でもなんとこれ、光で乾かすんですよ。光の波長のエネルギーで内側から温めるから、お肉を蒸し焼きにするイメージで髪が柔らかく仕上がるの。あとこれ肌にも使えて、顔に当てると光で巡りが良くなって張りがアップしちゃうんですよ。もうやばくない？頭皮も巡り良くなっちゃうじゃん。っていう最強のドライヤー、美髪になりたい人はぜひチェックしてみてね。